くの人が支持してるっていう事実が、その情報の信頼性を高めるように感じられるんだけども、特にね、同業者とかね、尊敬する専門家が同じ意見であれば、それを疑うことってしなくなっちゃうんです。私、社会的証明の原理とかそういう言い方しますよね。有名人が言ってるから間違いない。多くの人が言ってるから間違いない。この方法で私の生徒に効果があったから、この方法は全ての人に成果があるんだ、みたいな言い方をするわけです。そんなわけないですよね。その人は偶然うまくいっただけで、全員にあるわけじゃないです。一般化っていう言い方をしますよね、こういう。個別のケースを普遍的なケースっていう風に見ちゃうんです。そうねじ曲げちゃう。こういう傾向があったりします。